どうなるんだ。ファンディとファン、ファンディとファン、ファンちゃんと名乗っているものです。はい、今日は何でしょうか。今日ははい、流しそうめんです。流しそうめんがしたいと、はい、2年前ですね、はい、ちょうど妻が作った激流流しそうめん、洗濯機のやつでやったっていうのがたくさん喜んでもらえたんで、今年もそう、今年もやらないんですかっていうリクエストがあったので、前はねたらいだったんですけど、ちょっと規模を大きくして、はい、こちらプール、プールになりました。100センチです。これを回すってなるとなかなかね、そう、あの洗濯のねタービンじゃね、まあ回らないです、ね、回らないです。ということで妻が考えた末編み出したのがこちら、じゃーん、水中ポンプ。水を吸ってあげるためのポンプです。ここで吸ってここで出す。そう、近くのね居酒屋のお兄さんがね教えてくれました、こういうのあるよっていうので探しました、うん、僕1万円ちょっとでこのパワーのものはこれしかありません。これは箱がちょっと崩れてたからっていうので安くなってます、うん、プールでも使えるし。そうなんです、夏プールやるんですけど、ここで大きいプールを、その時水流す時にチョロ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 しか出せなくて毎年困ってたんで、買ってもいいかなってもともと思ってたんですよ、うん、ポンプ自体欲しいなと思ってたんで、これを機に買いました、はい、まあまあお金かかってます。このシステムにはまあまあお金がかかっております。そもそもご飯食べるものをこう回すためのものじゃないので自己責任でやります、うん、まあおすすめはしないです、はい、あの洗ったけどねすごい綺麗に、一応そう油とかなんか浮いてきたんで一応なんかこういっぱい循環させて、そう洗剤とか綺麗にしたつもりです。でこれも全部洗剤で全部洗ってます。でこれは食品用です。最初これ買ってたんですけど臭いんですよ。これはもう食品用じゃないんで臭いんで、これちゃんと食品で使えるやつを買ってきました、はい、1メートルで3000いくらします。高いということでやってみますか早速、うん、2024年の番の家の流しそうめんです。皆さんしかと見届けてください。いきますよ、はい、電源オン。おい、どうですか。パワーすごいです。ここの供給量が追いついてないですね。これなんでカゴに入れてるかっていうと、そうめんが入らないように、そうめんを吸っちゃわないようにですね。でも、 もうちょっと量があった方が、今ガブガブって言ってるじゃん、うん、だからちょっと足りてないんですよね水が。ほら強くなってきた、だんだん。おー、いいですね。これどうだ、いいじゃん、めっちゃいいじゃん。すごい勢いですね。すごい流れるプールだ。じゃあ流させていただきます、はい、どうなるんだどうなるんだ。あー、どんどん吸われていく。どんどんポンプに吸われていくわ。これはちょっとあれですね。おうおう、ああああ、どうでしょうか。吸われちゃいますね。これは失敗かもしれない。端っこ流してもだね。あー、吸われていく。困りましたね。なるほど、吸う力の方が強いんだ。じゃあ食べますか。全部カゴに貼り付いている。あれれれ、これは食べるしかもうないんですよ。わあすごい。すごいことになってます。一人はそうやってやって、こうやって一人は食べる。じゃあ行きますね。どうですか？麺が伸びている。
じゃあ私もやるから食べてください。じゃあいただきます。あー風流ですな。改良の余地があります。改良の余地ありますね、うん、このへばりついたやつを食べる。へばりついたやつを食べる。どう改良したらいいんだろう。真ん中に向かって渦ができちゃってるからいけないってことだね、うん、そうか、意外と難しいんだな。甘かったっすね、考えは。これは改良してまた動画にしますか。そうっすね。何かいい案を私たちにご教授ください。めっちゃ回ってんだけどね。ホースの向きっすか。ホースがもうちょっと長ければ確かにいけそうですね。でもやっぱここに集まっては来ちゃってるんですよね、うん、こんなつもりではなかったんです、はい、失敗しました。次にリベンジをしたいと思いますので、何か案があったらぜひぜひコメント欄の方にお願いします。お願いします。それでは皆さん一旦行ってらっしゃいませ。一旦行ってらっしゃいませ。はい。さて後日、家にあるものだけでもうちょっと試してみました。ポンプの入ったザルをザルよりも背が低いタライに入れて、水をそのタライとザルの間に設定しました。タライがないとザル全体が吸引ポイントになってしまっていましたが、タライがあることで吸引されるのはザルとタライの間だけになり、水流を上向きにさえしなければそうめんは吸われにくくなるんじゃないかと考えたためです。また水量を増やしたおかげか、タライがいい感じに壁になったからか、安定した水流を作ることができるようになった気もします。排水ネットをそうめんの代わりに流してみていますが、吸われることなく回っていたのでそうめんで試してみることにしました。そうめん投入です。最初はいい感じに流れています。ただ一周する頃にはばらけてしまいましたし、またタライの底部分に引っかかってしまいました。そこに引っかかったのは水の流れ具合で調整できそうですが、ばらけてしまうのは面が少ないからというのももちろんありつつも、そもそも水量が多すぎる問題があるかもしれません。肘くらいまで浸からないと面が取れないんです。たらいをもっと広くて浅いものにすれば多少は改善されるかもしれませんが、市販のたらいのサイズの幅的に厳しくも感じます。というわけで僕の脳みそでは解決策が今のところ思いつきません。重ねての願いにはなりますが、このポンプとプールを使ったそうめん流し方法についてもし何かいい案がありましたらコメントで教えてください。たらいをひっくり返してみるパターンもやってみましたが、プールの水位が限界になってしまってポンプ吸引が間に合ってない感じでしたし、水量がより増えたためそうめんは流してみませんでした。これももっと広くて浅いたらいにしたらもしかしたらうまくいくかもと思いましたが、そもそもそんなたらいあるのでしょうか。なんかもう小さいプールみたいな、そんな感じで考え足らずで情けないのですが、皆様の力をお貸しいただければ幸いです。頑張れと思った方は高評価チャンネル登録よろしくお願いします。それでは皆さんいってらっしゃいませ。